キューティーガールズのチケット。いいんですか？今日のテストはマークシートやから机を叩く回数で答えを教えろ。わかりました。一問ずつ正確に教えろよ。マジでないっす。小野寺、ちょっと廊下来い。お前何してんの？テスト中につけ叩くなよ。僕解いてました。怪しい動きすんな。マジか、あいつおらなすまんって。気をつけ。はい、戻れ。はい。ナイス、柔軟に対応してきたな。吉野、ちょっと廊下来い。どうしたんですか？怪しい動きするの？してました。覗いてたろ。ちゃんと受けろ。やばい、吉野くんがいないと僕も進めない。足はやっぱり吉野くんにも負担かけちゃうな。怪しい動きするな。はい戻れ。メガネに切り替えたか。ナイス。これで後の問題は全部いけそうだな。吉野、お前の学歴で100点はおかしいだろ。いや、勉強結構しました。なんかしたのかって聞いてんだよ。いや、しました。すいませんでした。共犯は？共犯。共犯だよ。小野寺です。